居酒屋のうん最初に注文するお酒といえば、せーの。ビール生酒。あれあみんなビール。あ楽しみな給食のメニューといえば、せーので、カレー。おー、すごい。でスープといえば、はい。それ給食関係ないやん。関係ない。はいうんはい。せーの。ココーンスープ。おー。だってコーンあみんなコーン。コーンおー、ね揃ねった。ヨーグルトに合うフルーツといえば、せーの。ブルーベリー。あったんすげえ。な、みんな大体ブルーベリーやろうな。私、バナナ想像すパスタソースといえば、せーの。ミートソース。ミート。ミートソースやな。昔からあんの。誰ミートソース。ナポリタンかな。美味しいけど間違えた。あ、ミートソースと思って。まあまあ赤いやつや。トマト系な。トマト系や。トマト系な。ケチャップや。